ちよね。
はい、
ますご注意で。ご注意ください。次は藤沢区役所前。次は藤崎です。また北田方面へのバス並びに地下鉄空港線ご利用のお客様はお乗り換えです。お降りのお客様はお知らせください。ありがとうございました。藤崎どうぞ。動きますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は高取。次は高取です。お降りのお客様はお知らせください。井の川をはじめ、須の川、早橋、スイカなどの交通系 IC カードは、一節バスの運賃のお支払いやお買い物でもご利用いただけます。また、IC カードへのご入金は、バス車内だけでなく、一節ストアなどに設置してあるチャージ機やコンビニでも行うことができます。イモカカードにたまったポイントは、ポイントがついた日を基準に、翌年の12月末日を過ぎると執行いたしますので、一節ストアや商業施設などに設置してあるポイント交換機で、お早めにポイント交換をしていただきますようお願いいたします。やめてください。
直しご自由で。ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は24丁目松下レディースクリニック入り口。次は24丁目です。お降りのお客様はいらっしゃいください。Have a good day, sir.